MLB パドレスキャンプ、日本時間5日、米、アリゾナ州ピオリア。腰の張りを訴え、別メニューでの調整が続く松井裕樹、28、が、キャッチボールなどで調整した。室内での練習後、グラウンドに出た松井はランニングを開始。その後、投げ本間の強めのキャッチボールを行った。キャッチボールを終えた松井にマイク・シルト監督が歩み寄ると笑顔で言葉を交わしグータッチ。取材に応じた指揮官は、本当に良くなっている。彼は前向きに前進している、と話した。前日にオープン戦2度目の登板で3回3分の1を投げたダルビッシュ有、37、もキャッチボールなどで調整。この日は、日本ハム在籍時のコーチで、オリックスの福田純一 GM がキャンプ地を訪問。ダルビッシュは福田 GM と握手を交わし、笑顔で話し込んだ。